剣崎、あまねちゃん、小剣崎、俺を封印するのはお前だ。本能のままに戦う、それがアンデッドの運命だ。俺はジョーカーの本能に取り込まれようとしている。俺には止められないか。これでいい。さあ早く俺を倒せ。早く俺を封印しろ。剣崎、あまねちゃんたちのこと頼んだぞ。剣崎、俺はもうすぐ闘争心だけの一匹の獣になる。そんな俺を倒せるのはお前だけだ。俺とお前は戦うことでしか分かり合えない。今だ剣崎、俺を封印しろ。剣崎、お前はアンデッドになってしまったというのか。統制者が言っている。アンデッドを2体確認、バトルファイトを再開しろと。いくら俺たちが離れたところで統制者は俺たちに戦いを求める。本能に従い戦う、それがアンデッドの運命だ。それがお前の答えか。剣崎、このままではお前を倒してしまう。早く俺を封印しろ。行くぞ剣崎。俺が封印されるのを邪魔するな。これで最後だ剣崎。違うぞ剣崎、この技じゃない。剣崎、早く俺を倒せ。剣崎、その勢いで俺を封印しろ。アンデッドになっただと。なったのか、アンデッドに。統制者が言っている。バトルファイトを再開しろと。統制者がバトルファイトを再開しろと。俺たちがどんなに離れても統制者は戦わせず、本能に従い戦うアンデッドの運命だ。アンデッドになってしまったのか。どんなに離れても統制者は戦いを求める。戦い続ける運命だ。アンデッドである俺を殺せるわけがない。誰でもいい、俺を倒せ。また邪魔者か。頼む、俺を倒してくれ。違う、その攻撃では俺は封印できない。どうした、俺を倒す気がないなら消えろ。いいぞ、さあ戦いを続けてくれ。